体パズル、はい、1番やってください。はい。もうどんどん続く。あ、それ倒して終わり。あ、いや、そこまで。はい。次2番。2番はね、こうして、あ、こっちからねはいはいはい。こうして、こうして、はい。こうして、こうして。こうして、はい。はい。あ、はい。次3番。もうどんどん緑がなくなるので、はい。 3はね、もう30分取ったら。3はね、はいこれをこう横に下ろす。いや、これをスタートその状態。はい。これはい。こうはい。こうして、はい。これ3ですね。3。3番。はい。次は4番です。4番はね、はい。そういう状態。今度そっちから。はい。こう、はい。またこう、こ4番。はい。わかりました。次5番。う。5番はこうだからこの状態から。はい。こうですね。これをちょっと。これをぐちゃぐちゃ。これを半分に折ってでこうしてわかりました。次6番。6番はね、はい。うまいな。これあこれをはいはい、これだけですはい、6番。わかりました。 7番は7番。これをね難しいね。こう、真ん中に折ります。打ってあ、これをこうしようか。こう、はいこう折ってはいこうですね。はいこれをこはい。う、これをこはい。うしてもこうですね。美しいな。はい。 8はね、また同じでこうしてね、はい。これをこうこう、これをはいはいはい。ここれを降りてう裏から。こうしてこうしてこう。はい、以上で終わります。